お久しぶりです。ゆっくり三上です。今回は、地球防衛軍法を、オンラインの協力プレイでやっていくよ。協力っつっても、あとは退去しかいないんですけどね。退去は、結構前に購入済みなので、そこそこ強いようです。なので、難易度は最初からハードでやっていくよ。陛下は、空爆支援が面白そうだったんで、エアレーダーをやってみる。自分が操作中の陛下の武器しか、ドロップしないそうなので、エアレーダーを強化していくためにも、基本的に他の陛下はやらないつもり。というわけで、ミッション1、やっていこう。7年前に絶滅したはずの巨大生物が目撃されたそうなので、現地に向かうぜ。臨時ニュースです。現地からの映像をそのまま放送しています。何かが起こったと。あれは、巨大生物です。人が襲われています。7年前に絶滅したはずですが、巨大生物は生き残っていたのです。巨大生物を見た者がいるらしい。この目で確かめる。ストームチーム、ついてきてくれ。チームに行くぞ。イエスサー。オンラインではイベントシーンは表示されないけど、せっかくなんで入れておいたよ。ダメだ、決まってる。巨大生物は全滅したはずだ。7年前に。戦闘中は忙しいから、簡易チャットでやり取りできるみたい。退去の陛下はフェンサー。武器が4種類まで装備できて、火力がすごいらしい。早速、前方に攻撃したみたいだ。それでは、こっちも榴弾砲の支援要請するぜ。支援用の発煙筒を投げて、そこを中心に攻撃される。範囲内にいると、もちろん自分もダメージ受けるよ。銃弾コッター隊長、こっちに誤爆してなかったか。よっ、 HP 減ってますやん。初っ端から何やってんだ。大変だなセンサー。さて、さっきの銃弾砲で結構倒せたかな。前方にあった大きいビルも破壊してしまった気がするな。ライトが、後ろからショットガンのような武器をつけて危ない。なぜ、もっと前に出ない。あ、そうか。自爆したから瀕死なのか。このゲーム、味方の攻撃も当たるのが怖すぎる。他の NPC の仲間にも攻撃が当たってしまうらしく、巻き込まないように注意しないとね。今使ってる、このリムペットガンは、弾を貼り付けた後、起爆ボタンで爆発させるという武器。リロードが長いのが辛い。そういえば、さっきの榴弾砲とかの空爆支援は、待ってるだけではリロードされない。敵を倒すことで得られる鉱石が必要。また、武器によってもリロードに必要な鉱石値が違うんだ。最後の巨大生物が倒されたのだ。7年も前だぞ。なぜ今頃。仲間がいろいろ叫んだり喋ったりするのも面白いね。この敵は向こうです。勝ってみせます。敵を探しましょう。巨大生物は全滅したんじゃないのかよ。アリゾナで倒されたのが最後の一匹のはずだ。生き残りがいた。7年も潜んで嫌がるとはな。3発打ち込んだのに言ってな。この武器最初から持ってる武器だから多分相当弱いよね。さすがに、この低火力でハードは無謀なのか。でも、ずっと隊長が頑張ってくれるよ。うお、またビルが破壊された。あれで鉱石減ったりしないんだろうか。そうそう、市民には攻撃当たりません。でも、敵を引きつけてくれるので、市民を当たりにした。無事なのか。 EDF の有望さを見せるときだ。 EDF! 待てこら、俺は敵じゃない。そんな真後ろからそんな武器使うんじゃねえ。やべえ、瀕死だ。よかった、回復アイテム発見。この赤いボックスは HP の最大値を増やすアイテムだ。これは回復アイテム代。
こっちが回復アイテム賞。対処が誤ってた。今や絶滅危惧種だぞ。危惧は無用だ。絶滅させろ。イエスだ。味方に当たってるぞ。昼飯を食ったか。おお、倒した方が飯をおごる。いいな。最後の巣が駆除されて7年。ニヤリじゃねえよ。ごめんなさいだろう。絶滅したっていうのは嘘だったのかよ。よし、では今度は戦車を要請しよう。エアレーダーは空爆の他にこうしてビークルを要請することもできるんだ。おお、今の対処の攻撃か。それかっこいいな。戦車来た。ちょっと、その中に大事な戦車入ってるから。よっしゃー、行くぜー。砲弾がどれぐらい飛ぶのかわからん。お、ここぐらいかな。おや、戦車の上に上がろうとしてるのか。よし、乗ったな。って無理か。この戦車ギガンテスはもともと一人用なんだけど、ビークルによっては何人か一緒に乗れるのがあるんだ。でも、確かペンサーはその武装からか、ビークルに乗り込むことができなかったはず。上に乗れれば楽しかっただろうな。あれ、何が起こった。もしかして隊長に破壊されたんじゃないだろうな。少なくともアリには攻撃されてないぞ。何してくれとんねん。貢献たまってた。もっかい油断砲行くぜ。あれ、隊長死んでね。こっちまでアリ来てなかったし、また自爆したのか。隊長よ、レーダー見てわかってると思うけど、もうすぐ油断砲来るよ。あ、わかってなかった。また綺麗に飛んだな。オンラインでは、自分の HP の半分を分け与えることで、何度でも復活できるよ。でも、瀕死状態では助けることができないんだ。やべえ、二人とも瀕死。回復アイテムを探さないと。敵は向こうです。戦闘準備できています。おい、死ぬにも激しい戦いになりそうだ。そうだ、次は何を倒せばいいんだ。アーマーばっかりで回復アイテムが見当たらないな。緑色の箱は武器が入ってるよ。あれを拾わないことには強い武器が手に入らない。回復アイテム発見。次は何を倒せばいいんだ。取られた。拾ったアーマーや武器は共有されるけど、回復アイテムはそれぞれで拾わないとダメなんよね。うおお、危ねえ。ちょ、狙われてる。じゃあ、何今の超吸い込み。どうせやられるならこれでも食らえ。え、全然効いてねえ。一応、隊長に助けてもらったか。終わった。隊長も瀕死のままだから、復活できないぜ。敵はどっちだ。うむ、とりあえずそのアリを倒してくれ。了解。敵全滅です。これからどうしたらいいんだ。お前のおかげだ。ちょ、あのアリで終わりやったんかい。一番最初のミッションからなんとに締まらない終わり方。やったぜ、じゃねえよ。これでもちゃんとクリアしたことになってるんだろうか。おお、いろいろ武器もらえたし大丈夫みたいだね。次のミッションで早速使ってみよう。ミッションを選んでください。
次のミッションもアリの駆除みたいだ。でも、今度から3を吐き出すみたいだね。では行くぜ。巨大生物だ。襲われてるぞ。タイトは、フェンサーの誤射が怖くなって、ウィングダイバーに変更したようです。ウィングダイバーは後のミッションで登場するので、説明はそれまで割愛します。新しい武器その1、リムペット、スレンダー。起爆すると全方位に矢を発射する。しかも、矢は壁に当たると跳ね返るんで、狭い場所で威力を発揮しそうだ。新しい武器その2が、今設置したセントリーガン。スナイパータイプらしく、殺敵距離に優れているようだ。この武器もリロード長いな。でも、装弾数が10発もあるのはいいかもしれない。10発全部撃ってなくても、起爆したらリロード入るのもちょっと使いにくいね。やっぱり、エアレーダーは空爆してこそか。うお、向かってきた、やっとやんよ。お、倒せたか。あぶねえ。くそー、すばしっこいな。今思ったけど、セントリーガンってリロードできるんだろうか。どやー、こっちが弱いからって舐めるなよ。ついていきます。痛むのか。ただあなただけにしてやるぜ。援護を頼む。ダメだ。ダメだ。不可能だ。状況を報告しろ。巨大生物です。市民が襲われています。巨大生物を攻撃。市民を救え。了解。今回は誤射もされないし順調だな。私はフォーリナーの研究者大原だ。兵士諸君にアドバイスしたい。なんか狙われた気がするけど気のせいか。驚くべきことが分かった。奴らは7年間で進化し強くなった。危ない。って、やっぱり誤射しそうだったのか。簡単には倒すことができない。だが問題はない。 EDF の装備もまた7年で強力になっている。あの武器いいな。弾速遅いけど強そうだ。検討は否定。今、猫の鳴き声が聞こえたぞ。よし、ここらに設置してみよう。こちらデンジャーワンシックス。データと違います。巨大生物は全部使ったのにリロード始まらないな。セントリーガンはリロード不可なのか。デンジャーワンシックス、巨大生物と戦う訓練を積んできたはずだ。踏みとどまれ。アリって、こっそりと背後に回り込んでくるから、常にレーダー見ておかないと危ない。なんて鋭い牙だ。大した女。こちらレンジャーワンシックス。奴らは人間を軽々と持ち上げて。想定してる。俺に任せろ。こちらレンジャーシックス。ウィングダイバーさん、呼んでますよ。持ちこたえろ。市民を守らねばならない。あ、リロード始まった。攻めちゃっちゃうぜー。これは使うタイミングちゃんと考えないとな。
周りに敵がいなくて、移動だけの時にリロード。でも、移動だけの時なんてあんまりないような。向かってきます。オーケー、リロード溜まった。クソ、ビルごと破壊したい。これ以上早く発生だ。リロードする。ウィナーダイバーはまだ仲間の武器の方が強かったりして、どれほど奴らが進化していようと飛ぶことができない以上、空中からの攻撃で殲滅できる。ウィングダイバーさえ到着すれば勝負は決する。熱、気をしっかり持て。好きな女はいるのか。あら、これでもう終わりか。ミッションには楽勝だったな。で、最後に何してくれとんねん。こんなノリで地球防衛軍法をやっていきたいと思います。あ、そういえばレールガン使うの忘れてた。次のミッションで使おう。次回へ続く。